ましたら左側に発車いたします。本日も東急世田谷線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は三軒茶屋行きです。途中の駅でお降りのお客様は中ほど2カ所のドアよりお降りください。東急電鉄からのお願いです。優先席ではお年寄りやお体の不自由なお客様、妊娠中や乳幼児をお連れのお客様には席をお譲りください。車内マナーにご協力をお願いいたします。東急電鉄からのお知らせです。ただいま年末年始輸送安全総点検を実施しております。線路内への立ち入りはおやめください。ご協力をお願いいたします。IC カードでタッチお願いします。
パスもお持ちですか？150円になります。じゃあ、よし、レッド。はい、お願いします。はい、ご乗車いただきます。ありがとうございます。この電車は三軒茶屋行きです。途中の駅でお降りのお客様は中ほど2カ所のドアよりお降りください。お客様にお願いいたします。携帯電話はマナーモードに設定の上、通話をお使いください。車内マナーにご協力をお願いいたします。皆様へお知らせいたします。以前世田谷線で取り扱いをしておりました IC カード乗車券スタマルの払い戻しにつきまして、2017年3月をもって終了させていただきます。スタマル回数券、スタマル定期券をお持ちのお客様はお早めに払い戻しの手続きをお願いいたします。詳しくは世田谷線各駅のポスター、当社ホームページをご覧ください。まもなく宮の坂です。
お知らせです。東横線は12月22日の夜間に臨時列車を運転いたします。詳しくは駅ポスター当社ホームページをご覧ください。お客様をお届けご注意ください。本日も東急世田谷線をご利用くださいましてありがとうございました。席は左側すべてのドアです。左右ご覧になり、少しでも空いてるドアからお降りください。お降りの際は足元に十分ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。